チャンネル始まるよ。としあけキュープ。薄でマレーシア、はい、こんにちは。今日ご紹介する商品は天然ゴム、手袋薄でマレーシア製です。手になじみ、指先までぴったり、 L サイズです。水水に掃除に園芸にいかがでしょうか。今日から手袋シリーズです。じゃあこれも要因で、よいよい詳細です。シャッケッキュッ。天然ゴム手袋薄でマレーシア製です。特徴、指先フィットの薄手です。内面には裏も裏毛をつけ、脱ぎはめしやすくしてます。2、植毛加工を、植毛加工を、植毛加工をしてます。3、繰り返しご使用していただいても、塩化ビニール袋に比べて、塩化ビニール製に比べて硬くなったり縮んだり、縮んだりしにくく、また強度にも優れており、丈夫です。ちょっとお待ちください。丈夫です。環境ホルモンと言われているフタル酸エステル類を含まない環境に優しい天然ゴムを使用します。5、土中の微生物により、分解され自然に返ります。6、食品衛生法括弧食品添加物等の規格基準括弧昭和34年厚生省告示第370号に適合。図のね、この指の長さ測れるんで、自分で、ね、中指か、自分は何サイズかなってここで決めてください。あと、そうですね、中指で決まるのか分かんないけど決めてください。ということで、あと材料名は表天然ゴムですね。裏が綿です。絹かな、綿、絹、植毛してます。寸法、全長約 30.0cm、 手のひら周り 22.2cm、 手のひらね、多分手のひら周り、ここかな、 22cm、 22.4cm か。長指の長さ 8.8cm、 8.8cm ですね、この L サイズは。じゃあ実践見てみましょう。よいよい、シャッケ。はい、実践です。天然ゴム手袋薄でマレーシア製 L サイズ使いたいと思います。まあね、炊事、掃除、園芸って書いてますけど、食器洗うのにね、手荒れるの困る人は手袋履いてください。そしてこれ中指サイズ測れるんで、私はこう着て L サイズね、ちょっきりと L サイズになっております。じゃあ、手触りはこれビニールですね、表。裏これ、ちょっと柔らかい植毛になってますね。綿か絹です。ちょっとロングタイプですね。手首隠れますね。これ掃除にいいな。食器別に手で洗うけど。でも漂白、台所漂白剤使うときはね。なあ、こんな感じでさ。洗剤、これ全部あったら時間かかるんで、ここでちょっとやめときます。そしてこんな感じでね、手は濡れてない、濡れてないし、あとさ、なんか書いてあったのね。手袋の上手な脱ぎ方と、
裏返し方はここの裏の図の 1,2,3,4,5 番まで見てください。ちょっとこれ字見えないからさ、すいません、省きます。じゃこれも良いんで、良い良いエンディングです。シャケキュッ。エンディングです。天然ゴム、手袋、薄手、マレーシア製いかがでした。食器洗うのに洗剤負けするなと思ったらこの手袋で、まあ炊事に掃除に園芸にねご使用できますんで、あといろんな用途で手袋をはめて、手汚れないようにしてできます。これ今日いろいろサイズ SLM ってあるんですけど、私は L なんで L サイズでちょっと試しました。で食器洗ったんですけど、まあ使いやすかったです。じゃあこれもね良いと思いますんで、良い良いグッド評価、バッド評価、グッドバッドコメントお待ちします。チャンネル登録こちらいつもありがとうございます。過去の動画こちら貼っておきます。よろしくお願いします。じゃあ課金課金ダブル格好、笑い、こじゃんけんしゃくま、バーベキングでクインクイン、格炎地下水勢、手洗い、うがい、暖かい格好して、風コロナに気をつけて、花粉にも気をつけて、次回も見てください。シャケキュッ。